あともう一個ね、みんなにお知らせがあります。俺2月11日にね、投稿会議出るんだけど、その後、ちょっとある人とデートします。僕の視聴者と。もうそれはもうみんなにちゃんと言わなきゃと思って、俺デートします。みんなも知ってる人です。誰だと思いますか？俺の視聴者です。ごめんな、裏切っちまって。デートします。もしかしたらみんなも知ってるかもしれない。多分、お互い、まあ恋心に近い感情は持ってると思う。なんか申し訳ねえわ。なんかこれ裏切っちまって。誰だと思う？ああ、なるほど。バイ佐藤とデートします。これは、食事じゃなくて、デートだと思う、俺は。俺、バイ佐藤と飯食い行ってくるから、二人っきりで。その日だけはみんな本当に邪魔しないでくれ。俺放送しねえから。バイ佐藤がわざわざ来てくれるらしいから。俺、バイ佐藤とちょっとデートしてくるから。それは許してくれ。配信はしません。そこは二人だけの時間で。すげえ楽しみなんだよな。何の話する？もしかしたら本気で俺のこと好きなんじゃねえかみたいなさ。そういうワクワク感。もしかしたら本当に俺のこと好きでいてくれるんじゃないかっていう。いや、すげえ見てくれててさ。うんこちゃん、立山配信楽しかったです。僕も立山行こうと思います。おすすめのスポットあったら教えてくださいみたいな長文の後に、もしよろしければ、みたいな。バイサトとほんと可愛いんだよ、あいつ、マジで。ちょっとなんか、ご飯食べ行ってくるから。その件に関してはまた、本人からの了承を得たら、皆さんに話したいと思います。楽しんできます。バイサトとバイカドでなんか、コラボしてきます。最近バイサト動画上げてねえよな。しかもね、そう一、ね、俺のバイサト可愛いトークして、バイサトっていうね、ゲーム実況者がいて、なポケモン1時間でクリアするみたいなのがあるんだけど。でね、俺がずっと、あいつ面白い、あいつ面白いって言ってて。で、本当の名前は、佐藤博っていう名前で活動してるらしいんだけど、俺がバイ佐藤って言ったら、あいつ俺にメール送った時に、どうもうんこちゃん、こんばんは、バイ佐藤ですって、ちゃんと、そういう先輩を立てる姿勢が俺は好きなんだよ。普通さ、佐藤博ですって言うじゃん。どうもか、うんこちゃん、こんにちは、こんばんは、バイ佐藤です。ちゃんと俺を思った、なりきった、ところがいいんだよな。そういうところになんかなんか俺の、わあ、こいついいやつだなーって、いい後輩だなーって。普通に楽しみだよ。なんかテンション上がってるわ、俺。今。佐藤博士じゃ俺はもうわかんなかったけど、誰だこいつつって。知らねえよって思ってたけど、ちゃんとね、言ってくれたから。楽しみ。なんかちょっとおしゃれなとこ行こう、二人で。ちゃんと本気のエスコースしてみよう。なんていうの、新宿あたりの夜景の見えるレストランに二人で行ってきます。だけどなんか、俺嫌なんだよ。くだらねえさ、なんか例えばさ、みんなで行こうぜみたいなのは嫌なんだよ。二人でちゃんと行きたいんだよ。それか、加藤純一軍団決起集会って砂溜さん呼ぶかどっちかな。砂溜さん、ふう、俺さ、バイサト。お、ふう、投稿会議出ねえのかよ。4人で集まろうぜ。決起集会やろうぜ。あと、カーマイだけ、誰だっけ、名前知ってたよ。なんか、加藤純一軍団俺が勝手に作ったんだよ。なんか、ちょっとその決起集会になるかもしれない。ただ、俺の本当の気持ちとしては2人でデートしたい。気持ちがある。と思います。よろしくお願いします。皆さんも、俺たちの、行く末は、お前本気なんだね。いや、なんかさ、でもさ、俺考えたんだよ。この話ね、なんだっけ、していいのかなと思って。なんか、マジで、嘘、なんか難しいんだけど、本当に、あいつが俺のことを、恋
として見てたら、いやいや、すごい恋心をもてあそんでるんじゃないかって、俺すごい悩んだんだよ。本当に。それは失礼じゃん。普通にさ、なんか友達としてとかだったらさ、わかるけどさ、迷ったんだよな。ただ向こうが本気で来るんだったら俺もちゃんと別に向き合ってみようとは思う。これネタじゃなくな。本当に、もしさ、万が一な、横オレンジで、いや、横ちゃん本当に好きなんですけどって言われたら、即答はしない。いや、お前何言ってんだよ、やめろよとか言わない。ちょっとバイサト、俺ちょっと本当一日考えさせてくれないかって、ちゃんと、付き合えるか付き合えないかっていうのを考えた上で結論を出すっていうのを約束するわ、バイサトに。それはマジで約束する。あいつ既婚者だろ、ざけんで俺の心もてあそぶんじゃねえや。あいつ既婚者なの。は？不倫じゃねえかよ、ホモで。なんで俺そんな、ホモみてえな不倫しなきゃいけねえんだよ。マジで？既婚者だったらご飯はいけない。俺だってほんとそういうつもりで、ちゃんと、もしかしたら、っていう気持ちであれだったんだけど。マジで既婚者なの。じゃあ友達として行くわ。それはダメだわ。じゃあ友達として行くわ。それはマジいだろう。いやでもすげえ楽しみだ。子供二人いる。マジで子供二人いるんだ。え、ちょっとじゃあ、バイサドをいじりやめてやろうぜ。俺ちょっと、俺じゃあ家庭持ってたらダメだと思うんだよ。もう金輪際、うちのコミュニティではバイサドをいじり禁止するわ。家庭壊すとこだった。あ、そうなんだ。申し訳ねえことしたな、マジで。じゃあ普通に友達として、友達としてとか、先輩後輩として。あ、そうなんだ。やっぱしっかりしてると思ったんだよな。なんか、メールのさ、文章とかもすげえしっかりしててさ、なんでこいつこんなにいいやつ、可愛いやつなんだろうって。俺だけかよ、意識。俺だけ意識してたわ。もしかして俺のこと好きなんじゃねえかな、みたいなさ。なんだよ。でもまあ楽しみだよ。バイサと、二人でなんか飯食おうぜ。子供いないんだ。子供はいないんだ。よかったよかった。じゃあちょっと、そんなね、お楽しみにしてください。ちゃんと経過報告するから写真は撮るから。顔隠して二人で写真は撮って、ツイッターにあげるからちょっとみんな、あ、うんこちゃんいい後輩できたなーっつって。あ、奥さんはいるんだ。じゃあちょっと、ちゃんと奥さんには、許可してきて、してくれな。奥さんにはちゃんと許可取って来てください。よろしくお願いします。